これはカサゴケだと思いますよ。あ、やっぱりそうだな、カサゴケですね、はい、今日はねもう12月でね中旬ということで、葉っぱがねだいぶ落ちてますね。はい、ここはね砂ゴケですね。コケ界のスター砂ゴケですね。はい、これはちょっとね、砂ゴケではないですね。はい、その横にねこれはしっぽゴケですね。しっぽゴケがありました。はい、面白いもの見つけましたよ。はい、これねカモジゴケかな。このちょっと色のね黄色い方がねシノブゴケですけどね、このね一緒に共生しているこのねグリーンの鮮やかな、これはね多分ねカモジゴケですね。本当にね見事に共生してますね。仲良くね、あ、下の方にはね株がありますね。ちょっと色からするとねしっぽけのような気もしますけどね、ちょっとねあのこの2つよく似てるんでね判別が難しいところもあるんですけどね。あ、これは何だろうな。あ、これもね綺麗なしっぽけですね。ハイゴケとね共生してますね。あ、やっぱりそうですね。これねアラハシラガゴケですね。農作コケって割とこの冬でもね柵をね出す、種類が多いんですよね。卵ゴケなんかもね本当にね冬場にねとっても目玉の親父そっくりのね柵をね出しますよね。はい、今散策しているところはですねちょっとこうね木がねまばらになったところのね割とこれ多分日当たりのねいいところだと思うんですけどね。この淡いねグリーンが本当綺麗ですね。しっぽゴケはねこちらの太いこの緑のものはねこれ日陰のカズラといってねこれはコケではないですね。ここはですねはいこれねシノブゴケですね。そしてしっぽゴケとね見事にね共生していますね。はい、この辺はシノブゴケとハイゴケの共生ですね。この辺のシノブゴケはねグリーンが濃いですよね。でもちょっと場所が変わるとね少しねこう茶色っぽいものもねありますよね。ああ、この辺も綺麗な砂ゴケですね。はい、大笠ゴケですけどねこの辺ねコケ界のねお姫様ってね呼ばれてますけどね、まあ割と水際のね水がね湿気の多いところにね、たくさんありますね。私は水際のエメラルドと呼ばせてもらってます。大笠ゴケです。はい、この辺はしっぽゴケのね群生ですね。私の指このぐらいですからね結構大きな株ですね。はい、こちらはハイゴケですね。はい、この辺はシノブゴケとハイゴケの共生ですね。はい、この辺はもう本当にね、コケの絨毯って感じですね。ふわふわですね。あとシノブゴケのね間からね顔出してますねこれね。はい、シノブゴケのベッドでね佇むカサゴケですねこれね。あ、結構この辺にもありますね。この辺はジャゴケもね一緒になってますね。うん、これはオオカサゴケの方ですね。このカサゴケは本当にねテラリウムではねとってもね貴重な苔でねなかなか手に入らない苔ですよね。なかなか人気もありますよね。このね葉っぱの細いねこうねシュッシュッとしたものがしっぽ苔、そして上がねカサ苔ですね。あ、待ってください、ここにもね小さなカサ苔ですね。これねこれはカサゴケの方なのかな。大きさがね
かなり違いますよ。はい、こちらとね、こちらはかなり半分ぐらいですね、大きさがね。